税の民兵として取られてしまったので。だからもう一人になっちゃいました、私。なんか本当にどうしようって感じです。ええ、今までは家の手伝いをしていたんですけど、もうこれからはそういうわけにはいきませんし。先ほど引き上げ命令が下った。速やかに兵舎前へと移動せよ。ひとまずはもう向こうはこれといった動きをとっていないし、姿も潜めてしまった。残念なことに賊が皆唐突に姿を消してしまったことを考えると、おそらく引き上げ命令か何かが下ったのだろう。ああ、城門から出た気配がないことを考えると、まだこの城下町内にいるのだろう。しかし、ひとまずは私たちも引き上げる。そして新たに体制を作り直して、城下町内を警備する。すみません、お忙しい中、私なんかのために時間を割いてもらってしまって。ありがとうございます、アスさん。でも、どうしてアスが？そうか。でも、こんなことになったのって私のお祈りが足りなかったせいなのかもしれません。そういえば今朝もお祈りをサボっちゃってましたし罰が当たってしまいました。その余計なお世話かもしれないが、何か当てはあるのか？他に家族などは？いえ、もう全員。そっか。働き口か。そうだな、弊社の給仕ぐらいだったら紹介できるかもしれない。それだったら弊社内に部屋ももらえると思うが。ああ、給仕でも良いのだったら。いえ、とんでもない。それ、やらせてください。お願いします。わかった、すぐに話を通してみよう。はい、本当にありがとうございます。私としても、喜んでもらえてよかった。とりあえずそのことも含めて私は弊社に戻る。明日もなるべく早く合流するようにな。よかった、いい人たちに会えて。しかも騎士の方々にこんなに親切にされるだなんて、本当にもったいないくらいです。はい、ようやくこれで少しは安心して母さんのことをちゃんと悲しめそうです。ん？リジェルドか。一体君はその女の子と何をやっているんだ。任務もろくに果たさずに女の子とデートだなんて、明
呆れて物も言えやしない。そもそも君は今のこの状況をちゃんと把握しているのか？この恐るべき事態を。何でも賊は獅子の紋章をその手に持っていたらしいぞ。そう、つまりはそういうことだ。ああ、しかしまさか賊がボルド軍だったとは。なんということだ。ついに奴らの破壊の魔の手がここにまで。しかもその紋章を持っていたとかいう男の名も気になる。銀魔王クロード、ボルド軍において優勝でその名を知られる男だ。本当にあの銀魔王だったんだろうか。いや、まさかな。だったら今頃誰の命もないはずだ。しかしだな、つまりはそういった緊急事態に君と来たらのほんとデレンデレンと女の子とデートしているわけだよ。まったく信じられない能天気さんだな。とても僕には真似できない。ふん、女狂いのバカは置いておくとして、僕はさっさと弊社に戻るとするか。今回の首都アムルが何者からに襲撃された事件だが、襲撃犯たちが獅子の紋章を持っていたことから、今回の事件はボルド軍の手によるものという見解で全騎士団がほぼ正式に一致した。とはいえ彼らに関してはまだ不明な点も多い。よって今後の任務は襲撃犯たちの調査および探索、そしてこのアムルの警備を強化することになってくると思う。取り逃がしてしまった襲撃犯たちが街中に潜んでいるという可能性はまだ大いにあるのだから、犯人を捕らえるためにもアムルの平和のためにも、我がアールマティ騎士団は今後一層街と宮殿の警備に力を入れていくつもりだ。というわけで皆しばらくの間は見回りに時間を取られるとは思うが、
これも大事な任務の一つだと思って身を入れてやってほしい。僕からは以上だ。では解散。アス、確か君はまだ宮殿内を案内されていなかったな。そうか、まだ行ったことがないというのはまずいな。そこが警備の要の一つである以上。じゃあ副長にそこを案内してもらうといい。ああ、平時では宮殿の警備を担当しているから団の中で一番熟知しているはずだ。多分今は弊社内にいると思うんだが、はっきりとは言えないな。ああ、それで戻ってきたら団長室にまで来てくれ。あと城下町の見回りも暇を見てしておいてほしい。じゃあ僕はこれで。見回り、ご苦労様。再市長様。どうしたのかしら、血相を変えて。どうしたではございません。再市長たるあなた様がこのようなところを平然と歩かれていては困ります。なんだそんなこと。そんなことなどではございません。ここはあなた方が警備しているのでしょう。だったらどこよりも安全なのではないのかしら。しかしそれともあなたは自分たちの警備に自信がないというの。そのようなことは決して。だったら大丈夫ね。別に構わないでしょ、散歩くらい。はあ、私には神のご加護がある。心配しなくても大丈夫よ。それはそうなのかもしれませんが、ところで本日はどのようなご用で。リシエラ様に会いに来たのよ。あの方は襲撃事件以後大層国を憂えていらっしゃるから。神帝様にですか。それはご苦労様でございます。それと教義式についての話し合いをしにね。教義式を行うのですか。ええ、教国がこうなった以上は一刻も早く神に捧げ物をしなくてはならないわ。それと
ありがとうございます。本当に皆様にも、皆様に引き合わせてくださった神にも感謝しています。きっと母さんも今頃天国で喜んでいてくれると思います。私は何とか立ち直りましたけど、町の人たちはまだ襲撃事件の衝撃を引きずっているようです。だからアスさん、どうか一刻も早くボルドの人たちを捕まえてください。よかった、そう言ってもらえて。区長さんですか？私はその辺はまだ全然わかっていないので。そうなんですか、じゃあ仲間ですね。あ、でしてもサージェス様が団長だっていうのはちゃんと覚えました。いや、みんな元気そうだね。はい、元気です。どう、仕事の方は？はい、なんとかやっています。そう、でもなるべく無理はしないようにね。はい、サージェス様。みんな、これからいろいろとよろしく。こちらこそ。ですが、これから夜って舌噛んじゃいました。痛いです。ああ、じゃああっちにて水をもらってこよう。舌を冷やさないと。おいで、ミナ。はい。団長、少しよろしいでしょうか？